こんにちは、モニッコです。今回は CAD モードを使ったですね、実践編を解説してみたいと思います。で、今回はですね、実際に作成するのが、このシェードエクスプローラーの中に、この形状の中に入っているこのナーブスのサンプルですね、03。こちらを作ってみたいと思います。で、これ実はですね、この形状なんですけれども、これ 3D CAD 利用技術者のですね、これ過去問題の中にあった形状ですね。ですので、まあ実際に、こう実物のですね、試験などの参考にもなると思いますので、実際に作ってみたいと思います。では、作業してみたいと思います。さあ、まず、画面の大きさをですね、合わせたいと思います。球体を作ります。さあ、こちらで、まず半径の大きさをですね、100ミリにします。この状態で、上面図の画面の大きさを合わせます。透視図も合わせます。上面図はもうちょっと、ここにしますね。このぐらいでいいかなと、いっぱいぐらいでいいかなと思います。じゃあこれでもうこの球体はいらないので削除します。そしてこの中央のですね、原点位置を今回多く使うので、上面図は下から3分の1ぐらい、正面図も下から3分の1ぐらい、右面図は左から3分の1ぐらいに原点が来るようにします。透視図もだいたい左下のエリアに来るようにしておきます。これでいいと思います。では作業していきます。今回は半分のものを作ってですね、左右対称ですので、最後ミラーリングにして仕上げていきたいと思います。ではまずですね、今回この CAD 利用技術者のですね、図面はそのまま使えないので、私の方で起こした図面があります。こちらです。まずはこのエリアの部分ですね、こちらを作っていきたいと思います。さあ、では実際に線を描いていきたいと思います。ナーブスのカーブツールを選んで、左上のですね、上面図で描いていきます。終了時のこの形状を閉じる、こちらをチェック入れておきます。ではまず原点をクリックします。さあ、そして横方向に47ミリ。そして上方向に50ミリ、横方向に28ミリ、そして上方向に20ミリ、そして左方向のこの原点のところですね、75ミリ。で、最後このままでエンターを押せば完了です。では線形上を編集します。M キーを押して、こちらのポイントですね。こちらを選択して、カーブのフィレット。ここで20ミリ。そして、こちら両方を選択して、この部分ですね。この2つを選択して、カーブのフィレットの10ミリ。さあ、これで基本形が出来上がりましたので、これを押し出ししていきます。左下の画面で正面図で、原点から上方向に押し出します。厚みを12ミリにします。さあ、これでベースの土台が出来上がりました。では次にですね、この上に乗せるブロックと、ここの穴開けの部品ですね、こちらを作っていきます。ではこちらにですね、穴開け用の円柱のパーツなどを作っていきます。円柱をクリックして、原点で大きさを適当に決めて、半径5ミリですからね、これで OK ですね。そして上下方向に、今回は5ミリ食い込ませるので10ミリの厚みにしておきますね。それではですね、この円柱を移動させます。まずは X 方向ですね、こちらに移動させて、数字の打ち込みを65、この欄外のところをクリックすると移動します。そして Z 方向に、こちらマイナスの60、位置合いましたね。そして最後 Y 方向ですね、正面図に移って Y 方向で7ミリ、まあこれはもうすぐできましたね。こんな感じで後でこれ抜きますけれども、まあこれは後でやりましょうね。で、今度はまた原点に戻っていただいて、原点をクリックしてですね、今度は右面図で処理をしていきます。さあ、右面図にですね、まずこの円を描きます。原点のところで
適当に円を描いてですね、こちらが半径が20で確定します。この大きさですね。ではこちらを移動させます。まずは奥行き方向に、これが50ですね、マイナス50と入れます。そして上方向ですね、 Y 軸方向にこちらが34、こんな感じですね。さあ、これで1行目が出来上がりました。さあ、では次何を行うかというと、これを立体作るんですけれども、この上の形がちょっと変わっているので、この形を作ります。で、今回スナップを有効にします。スナップを有効にして、こちらの円のこの接線を作るカーブですね。こちらをクリックします。そして、ウメンズで、こちらのエッジのここですね。このポイントですね。透視図の方でやった方がいいかもしれないですね。このエッジの部分、こちらでクリックします。さあ、接してる部分ができましたね。さあ、では、あと他の残りの補助線を作っていきます。ナーブズのカーブを選んでいただいて、まずこの原点をクリックして、そして次に、ここのエッジの部分ですね。こちらをクリック。で、最後、円の外の部分ですね。このポイントの部分をクリックと。これで OK です。Enter を押しますが、これは閉じないので、閉じるをこれ解除して Enter を押します。さあ、では次に、この円と、こちらの線ですね。そして、こちらの線。この3本、これを選んで、カーブを切断。そして、この図面が YZ になってますので、YZ を選んで、こちら、Enter を押します。さあ、そうすると、こんな感じで、さあ、形が出来上がりましたね。では、このカーブを連結します。さあ、こんな感じで出来上がりました。さあ、では、次にですね、こちらのカーブを横方向に押し出しをしてですね、立体化します。上面図で原点からこちらのポイントまでですね。さあ、これで形状が出来上がりました。で、スナップはオフにして閉じます。では、こちらの形状と先ほどの一番最初の形状ですね、選択して一体化をします。さあ、だいぶ形になってきましたね。では、ここにですね、くり抜く円柱ですね、横方向からくり抜く円柱を作っていきます。円柱ツールに持ち替えて、またこの原点ですね、この原点のウメンズの方で大きさを調整します。こちらが半径、これが10ですね。これは後でいいので、半径が今、適当ですけれども、こちらで円柱をこのブロックよりも長めに、長さは適当でいいと思います。長めにしておきます。そして半径を等ミリにして、エンターを押します。さあ、これで移動させていきますが、Z 方向に、今、ウメンズでコントロールしてますよ。Z 方向に、こちらで50。Y 方向に34。これで位置が合いました。そしてこれくり抜きますのでね、突き抜けますので、突き抜けるようにレイアウトします。さあ、これで OK だと思います。さあ、ではくり抜いていきましょうかね。では、まずこちらの円柱を選択してですね、ブール演算、そしてこちらの立体を選択して切り抜きを行います。OK ですね。さあ、できましたね。さあ、ではですね、半分の形状が出来上がりましたので、ここで真ん中の部分をくり抜いていきたいと思います。では、真ん中の部分をくり抜くためのですね、このブロックを作っていきます。では、原点のところで、正面図でですね、まず、ナーブスのカーブで、こう四角い形を作ります。これは終了時閉じます。では、こちらで正面の図で
原点をクリック。横方向に32mm、そして上方向に、これも突き抜けるぐらいの長さでいいです、90度の状態でクリックします。そしてここで角度を変えます。これがプラス8度なので98度にします。こちら横方向に適当にですね線を描いてクリック。下の方に、まあ、これ原点ぐらいのところでいいと思います。クリック、エンターを押して閉じます。ちょっと不格好ですけどね。では高さをこれ12ミリの高さに移動させます。 Y 方向に移動させて、これも12ミリですからね、すぐできましたね。ではこれを上から見てですね、切り抜けるようにちょっと元のブロック形状よりも少し手前にしておいて押し出しをします。上面図でこちら突き抜けるぐらいの大きさに押し出しをします。さあこれで OK ですね。ではこれで切り抜きを行っていきます。この形状を選んでいる状態でブール演算、切り抜く形状を選んでこちら適用ですね。さあこれで半分が出来上がりました。では残りのこちらの形状ですね、この円柱の抜きを、これを選んでブール演算で本体を選んで適用ですね。さあこれで半分が出来上がりました。ではこちらをですねミラーリングしていきます。ミラーリングを選んでこちら形状実体化、これでもう出来上がりました。だいぶ出来上がってきましたね。さあでは、まあ、これたくさんリザルトですね、いらないパーツが残ってますけど、これは後でやり直すときに便利なので残しておいてください。さあでは前の部分のですね切り抜きの部品を作っていきます。さあ原点にカーソルを合わせてこちらですね、適当な四角を作ります。そしてこの四角の厚みがマイナス20の、横方向はこの突き抜ける大きさでいいと思いますので、このままでいいと思います。ではこちらの四角ができた段階でこちらを立体化します。上方向にですねもうこれ突き抜けるぐらいの大きさにします。こんな感じでいいですかね。では M キーを押してエッジモードにしてですね、こちらの辺を20ミリでフィレットかけます。エンターを押します。高さをですねこちら移動5ミリにしていきます。エンターを押します。さあこの状態で切り抜きます。ブール演算を押して元形状を押してですね OK を押します。さああともう一歩ですね、こちらの台形で切り抜くパーツですね。じゃあこちらを作っていきましょう。原点にですね四角を描きます。まあ、適当に描いて、こちらが横が30の、そして奥行きが20なのでマイナス20と入れますと。OK ですね。で、こちらをエンターを押してですね、これをこのまま Shift Z を押しながら画面をクリックしてもう一個コピーします。コピーしたものの方の大きさはこちらの情報のパレットの方でですね、横を40ミリ、奥行きを30ミリという感じで固定しました。では、この状態で移動していきます。まずは両方ですね、これセンターに移動しましょう。情報のパレットのところでですね0、0、これでセンターに揃いました。ではこの状態でまず奥をですね50ミリまで持っていきます。これで揃いましたね。では次にそれぞれの高さをですね変えていきます。大きい方の四角をですね上方向に上げます。
厚みが3ミリなので移動量が3ですね。 OK です。では両者を選択してさらに移動します。こっちがこちら1で合いましたのでこれでいいと思います。エンターを押して、さあこの2つが選ばれている状態でロフトにします。ではこちらで最後の切り抜きをかけます。位置が合ってるのを確認してブール演算、これでエンターを押します。さあできました。こんな感じです。どうでしょうか。そんなに難しくないですよね。まあ今やった私の方法が正しいという言い方はしたくないです。私 CAD とかに関しての知識がありませんのでね、まあ単純にこう作りやすい形で作って合体させてという形で作ってみました。もっともっと効率のいい方法はあるかもしれませんけれどもね、今回はこの方法でやってみました。皆さんもですね、ぜひ試してみてください。今回はここまでになります。